こんにちは。今日は Excel でアプリっぽいものを作るということでお話しようかなと思います。まあ Excel でちょっとしたアプリ、ソフトみたいなものっていうのを作ることもできます。で、まあどうやるかというところでちょっと画面をお見せしながらと思うんですけども、まず Excel をこうやって開いて、まあ使うのは Excel マクロですね。で、Alt キーと F11 を押すとこういう画面が出てきますんで、ここにそのコードを書いていきます。で、まあ、こうやって書いていくわけなんですけども、まあ、まず今回何をやるかっていうところで言うと、ちょっと事例としていいかどうかっていうのはあるんですけど、税込み金額っていうのをここに入れて、で、税抜き金額を入れると、出てくると、まあ、そういうのを作ってみるというところですね。で、普通にそれやるんだったら、別にこういうマクロを使わなくても、こんな感じで、ここに入れたら出てくるようにって、この1.1で割ればいいんで、1.1で割ればいいんで、こんな感じで入れとけばいいわけですよね。で、そうすると、こうやって入れたら、こうやって出てくるわけなんで、まあ、これを、じゃあ、なんかアプリっぽく作るんだったら、どうするかっていうところで、まあ、まず、金額っていうので入れて、金額に、インプットボックスっていうのがあるんですけど、インプットボックスで、税込み金額を入れてくださいって入れると。で、そうすると、この、BA の2乗せる。2。A の2乗せる2。A の2じゃない。B の2ですね。B の2乗せる2。B の2乗せる2。表示すると。で、ちょっとこれ一旦消しておきます。B の2乗せる2。表示するというようなものです。で、金額、ちょっと端数処理も入れて、金額の割る1.1と。まあ、こんな感じですね。で、これをちょっと実行してみると、こんな感じで出てくるんですよね。で、税込み金額を入れてくださいということで、例えば1万1000円にして、OK を押すと、ちょっとここに戻っちゃいました。ここで1万円というのが出てくると。で、この場合は、なんかこの辺を消してってことになるかなと思うんですけど、で、まあ、この操作をちょっと一回一回こっちに戻っていくと、はい、めんどくさいんで、例えば、こういうボタンをここに設置して、で、さっきのものを割り振って、で、名前として、まあ、計算とか入れておきますか。計算とかって入れて、これを押すと、ここになんか入れてくれって出るわけですよね。で、2200円って入れると、ここに、あ、ちょっと、2200円で、なんか、計算が合わないような気が。計算が 1万1000円だと1万円で出て、で、2万2000円だと2万円ですよね。で、あれか。小数点、端数処理を入れてるんで1999円って出ますね。で、19800円だったらこんな感じでっていうので、できるはできるんですよ。ただ、これをやるかどうかですよね。わざわざ。この知識を身につけて今の手間をかけるかどうか。で、そうすると最初のような別に関数でささっとやっちゃえば、見栄えは良くない、良くないか。まあ、これが見栄えがいいかどうかですけども、見栄えはいいかどうかわからん。ともかく、ささっと出した方がいいんじゃないかなと思ってはいます。で、これで、これのをちょっと変えていくと、例えば、確認とか入れますか。確認で、確認の、こうメッセージボックスと、こうアプリとかでよく見ると思うんですよね。で、金額でいいですかと入れると。で、これが B、
Yes, no. で、if 確認が VB Yes だったら、ここの先の計算をして、そうじゃなかったらもう一回入れてくれということで、これをそのままコピーしようかなと思うんですけど、こんな感じのも作ることができるんですよね。で、これがどういうふうになるかっていうと、ここ計算というのを入れて、さっきの1万1000円っていうのを入れると、ここで1万1000円でいいですかって出ると、で、これで OK を押すと1万円っていうのが出てくると。で、これでもし、あ、こうやって間違えたっていうことで EA にすると、もう一回この入れるようになると、なんかこういうものを入れるとまたアプリっぽくなりますよね。ただこれが必要かどうかですよね。まあ、私この、メッセージボックスが出てくるソフトってすごく嫌いなんですけども、一手間かかるんですよ。だから今ここで入れたんだったら、もうそのまま計算してくれたらいいじゃないですか。別に手書きでも何でもないし、間違えてももう一回やればいいわけなんで。で、たださっきのそのイエス、はい、いいえっていうのが、なんか無駄に出てくるアプリなりソフトって多いかなと思うんですよね。だからそういうところを作らない方がいいかなと思いますし、なんかプログラミングを覚えて、せっかく覚えるとしたら、こういうところに別に労力を使わなくてもいいかなと思うんです。で、私はさっきのインプットボックスとかメッセージボックスって使ってないですね。もう、ほぼと言いますか、全く使ってないですね。まあ、それよりもここの画面上で、で、確かにここに直接入れるようにすると、数式を壊してしまうとか、上書きしてしまうとか、正しい位置に入れないとかっていうところはありますけども、じゃあ、それをやんなきゃいいわけですよね、人間が。人間がそこでエラーをしないで、ちゃんと規則正しいことをして、ルール通りにやっておけば問題ないと。で、効率化ってある程度ルールを決めて、それに沿ってやることが大事ではありますんで、じゃあそこを、じゃあこういうアプリとかを作って、で、これだともう間違いないわけですよね。ここにしか入れられないんで。で、さっきの数式でやろうとすると、このセルの A2 に入れなきゃいけないわけですよ。でもそれはやっぱ守っておいていいかなと思うんですよね。まあ、それさえ守っておけばこういうコストはかからないし、で、ひょっとするとこういうのを作らなくても、これを誰かに頼むとそこでお金が発生するわけですよ。で、お金が発生するんだけども、なんか使いやすいとは言えないようなソフトがなりアプリができてくるっていうのが世の悲劇ですよね。だからこのシステムなんか頼むと、まあ、何千万とかかって、まあ、なんか全然使い勝手が良くないみたいな話であったりはしますけども、まあ、そうなるのはやっぱりこういう仕組みを作ってしまうからっていうのはあるかと思うんです。で、こういうのって気をつけなきゃいけないのは、詳しいと言ったらあれですよね。変な方向性に詳しい方ってこういうのを作りがちなんですよ。あえて。それは自分の力を、自分が得た知識、スキル、まあ、それは我々も気をつけなきゃいけないということなんですけども、自分が知っていること、できることを全て使わないと損みたいなのってありますよね。で、難しいことだったり、人が知らないことをしてしまうと、それを使いたいという衝動に駆られるのは、まあ仕方ないことなのかなと思うんですけども、そこは抑えなきゃいけないかなと思うんです。必要か不必要かということになると、だからその、はい、いいえっていうのを入れるだけで、もうそこだけで手間がかかるし、まあエンターキーを押せばいいって言えばいいんですけども、まあそこでマウスに手を伸ばして、はいをクリックしてっていうことをやってると、それをアプリを使う方すべての時間を奪うわけですよね。で、その知識やスキルを、この使いたいという衝動のために、そういう非効率が生じているっていうのが、まあ世の中結構多いかなと思います。だから私は、まあ、私もその、こういうコードとかですね、プログラムとか、プログラミングとかって、生粋のプログラマーとかじゃないんで、別に めちゃくちゃ、なんか、レベルが高いというとあれですよね。知ってることは、まあ、少ないとは言わないですけども、全部が全部使ってないですね。10ある知識のうちの1か2ぐらいしか出してないんで、まあ、それは、それを全部出すことが、税金の、
知識もそうですし、まあ、なんか IT、他の IT の知識もそうなんですけども、全部を伝えることがいいことかどうかってことではありますよね。全部、その使うところだけをお伝えして、最適な方法を選ぶってことになると、まあ、今回の場合は別に関数でやればいいんじゃないかなと思うわけです。関数でやると。で、ここではマクロは使わないと、プログラミングは使わないという選択を私だったらしますね。だからこういうことで、もうこういうことといいますか、こういう画面を別に使わなくてもいいんじゃないかなというような話であって、でもしこれが使いにくいんだったらもうちょっとシンプルに使った方がいいし、こういうことをやらなきゃいけないってわけじゃないし、みんながみんなこういうアプリみたいなソフトみたいなことをしなくてもいいということではあります。まあ、そこのさじ加減ですよね。効率化のさじ加減。効率化と勉学、学問の違いっていうのはあります。やはり。学問で突き詰めるっていうのと、学問といいますか。まあそうですね。プログラミングなり、そういう学問を突き詰める。で、Excel だっていろんな機能があるわけですよ。統計で分析するとかですね。いろいろあるんですけども、まあ、私はいらないと思ってるんですよ。を比較して、まずそれが、パッと分かればいいと。で、その分かった結果でどう動くかっていうのが大事ではあるんで、そこになんかいろいろ数式をめちゃくちゃ入れてですね、まあ、先ほど今回の場合は関数でシンプルにっていうのはありましたけど、関数もいろんなものがあって、それをあちこちにファイル10個ぐらいにこのまたがって使うとかですね、そういうことは別にしなくていいわけですよね。で、なんだこんな簡単にできるのかっていうのでいいわけです。その簡単にできるっていうのが不都合っていう世の中っていう状況っていうのもあったりはしますんで、難しくて、なんかこうした方が親切ではないじゃないですか、こういうのが出てきた方が。でも効率的かっていうとそうではないというところに、まあ、ぜひ気をつけていただきたいなというところではあります。じゃあ今日はこのあたりで終わらせていただきます。ありがとうございました。